謝ります。はい。で、ちょっとここで私は一旦離れますので、ね。ちょっと一旦離れまして、まあ、また、まあ、1時間ぐらいしたら帰ってきますけど、約1時間ぐらいしたら持ってきますんで。解説っていう解説してないですけどね。ね、あの結構いい曲なんで、あの日本語版もぜひ聴いてみてください。はい。じゃあ一旦ちょっと離れますね。じゃあ失礼します。また帰ってきます。Good morning, everybody. I'm Ozzy. I will be taking over for Soul Blazer as host this morning. Just to remind everybody, we have a fantastic race between Stinger PA and El Negus coming up here. We do have a donation bid war for who'd name the characters, with the two top donated names being the runner's choices. Currently, we have Everhate in the lead with $285 and Floor 2 with $275, with Soul Vapor at $45. We're beginning closing this off very shortly here with the race just coming up, so if you wish to make a surprise snipe, this is the time to do so. Gotta have a couple donations. I will definitely take the time to read off here. We have $20 from Dr. Barber saying, shout out to the mods. Great mod support in the chat today. I appreciate all the time they put or they're putting into making the chat peaceful. Thanks to all the runners running today. Love the commentary from the couch as well. You got a lot more great commentary coming up here very shortly, I promise you. We also have a $9.99 donation from Lanza, saying, this is my third year watching RPG Limit Break, and every year it's been full of great games and great players for a great cause.
$5 to suplex that ghost train, and shoutouts to my boys Serum and Simp Jones for bring me that stuff. Thank you very much. We also received $20 from Professor Ness saying singing percent is best percent. We also have $10 from Magic Emperor Galleon. Yes! Saying the RPG check was correct. The Vile Tribe would never kidnap any of them after hearing that song. Remember to eat your Wheaties. Now excuse me, I must run away while laughing maniacally. Thank you very much. Just to let you guys all know that even though we are closing off the bid war for naming incentive in Soulblazer, we do have some fantastic incentives for you guys to look forward to for the upcoming game, Disgaea 5. We have a incentive to defeat Ball with a speedrun setup. That is currently about a little shy under $300 necessary to see that met. I can definitely see that being done within the next couple hours, so I would love to see that happen, guys. We also have a showcase to hit damage that's well over the 14-digit mark, and
If you've ever seen a Disgaea game, the numbers are pretty insane. And lastly, we have named the Prinnies, and there's all kinds of options you can easily find about. I think, one of them is easily Maga's dude. He approves. みなさま、こんばんは。音声は乗っているでしょうか。この時間、日本名ソウルブレイダー、英語名ソウルブレイザーのゲームの解説を担当することになりました KG と申します。よろしくお願いします。入ってるようですね。ありがとうございます。反応していただいてありがとうございます。まず最初になんていうか、こういうことを最初から言うと、なんか何やってんだおめえと言われる向きもあるかもしれませんが、いや実は自分ちょっと体調がおかんばしくなくてですね、それでよりにもよってですね、咳込む症状が出てしまっていてですね、で薬は服用してあります。薬は服用してあって、今すごく調子はいい方です、ここ数日から考えると。ですが万が一にもちょっと放送にもしかしたら思いっきり咳込む音が流れないとも限らないので、そこはこちらハードウェアのヘッドセットのマイクのオンオフのこのスイッチは常に握って、で咳込みそうだなって思ったらそれは切るようにして、やりたいと思っておりますので、それはね、なんとか咳は乗せないように、放送に乗せないように、頑張ってみたいと思っておりますが、なんとか入ってしまった時はご容赦ください。よろしくお願いします ちゃんとね、いやちゃんと休んだつもりなんですよ、今日という日のために頑張ったつもりなんですが、なかなかね、こう干潮というか回復のところまで至らずという感じですね。はい、こういうねゲームの解説なんかをするのも初めてでありましてですね、プッシュトゥートーク、頭いいですね、さすが。プッシュトゥートークにしておく、なるほどね。でもなんか今ディスコードいじったら大変なことになりそうなんでハードウェアスイッチ握っておきますね。それで頑張ります。今回ですね、自分が担当することになったのはですね、去年ですか、去年の RTA in Japan 2というものを知人といいますか、ネット上のね知り合いからこういうのあるんですよって教えてもらってみて、あ面白いね、こういうリアルタイムアタックスピードランみたいなもの、このなんていうんですかね、ライブ配信っていうんですかっていうのがとても面白く魅力的に感じてですね、それで今回 RPG リミットブレイクに開催にあたってソウルブレイダーというタイトルがあるじゃないですか。あるじゃないですか。これはお手伝いできるぞってことで応募したらサクッと通していただいた次第で、それで解説のね、任を拝命させていただきました。拝命して、いただいた次第でございます。
まあ自分はあんまりこう愉快なトークはできないとは思いますが、なるべくゲーム、今回のソウルブレイザー、日本名ソウルブレイダーの、スピードランは英語版ということらしいので、なるべくこの、ストーリー上どういうことが起こっているのかとか、あとまあスピードランに当たってこのゲームでのポイントポイントで少しずつコメントを加えていきながら、解説というのを、やっていきたいなというふうに思っております。今回の奏者の方は、あれですね、エルマガスさんという方、まあ、これその読み方で合ってんのっていう疑惑はあるんですが、エルマガスさんとスティンガー PA さんという方ですね。この方はスピードラン .com のソウルブレイザーの、ランキングで名を、載せている方ですが、なんと、1ヶ月前ほどにルハルクさんという方がその記録を塗り替えておりました。エルマガスさんがそれまではワールドレコードをお持ちだったようなんですが、それがちょっと塗り替えられているという状況ですね。でまあ今回、先ほどね言ったように、今回このスピードランするにあたって、英語版でプレイするということなんですが、まあ事前に仕入れた情報によると、日本語版の方がやや難易度としては優しい作りになっているということらしいですね。このルハルクさんがワールドレコードを出したアーカイブを事前にね、ちょっと予習も兼ねて見てみたんですけれども、予習を兼ねて見てみたんですけれども、どうやらそこのチャットによりますと、英語版の方がハーダーだというふうに、ヒッツハーダーだっていうふうに書かれてたんですね。ということは、これはまあ敵のヒットポイントヘルスか、こちらの攻撃力が弱いかということなのかの、なのかなというふうに思っております。まあそこら辺が若干ね、日本語版と英語版でのスピードランにおける、完走時のタイムの差に現れているのかなと思いますね。で、まあ、なるべく日本語再配信のジャパニーズリストリームのコメントも拾っていきたいなと思っておりますので、よろしくお願いします。コメントいただけた方が、ありがたいです、非常に。で、アクトレイザーの仲間なんですかということなんですけれども、現スクエアエニックスですね、の、制作でありまして、当時のエニックス、開発元はクインテッド。クインテッドといえばというのは、もうなんか私よりも自分よりも皆さんの方がよくご存知なんじゃないでしょうか。クインテッド三部作とかね、呼ばれているものがありまして、ガイア幻想起点地創造で、このソウルブレイダーと。で、この前にアクトレイザーという、まあほぼローンチタイトルなんですかね、アクトレイザーは、という記憶がありますが、どうなんでしょう。結構最初の方に、最初期に出たような記憶があるんですがね、スーパーファミコンの最初期に出たような記憶はあるんですが、そうですね、そのアクトレイザーとソウルブレイダーは割とこう、まあ同じ制作なので、なんというか省エネという部分も非常によく
見られましてですね、これはウィキペディアにも記載があることなんでございますが、あのアクタレーザーのね効果音 SE がそのままあの使われている部分が非常に多いです。そこをね、まあ、アクタレーザーはやったことある方多いんじゃないでしょうかね、このソウルブレイダー見てやろうかっていう思ってる方の中に では、まあ、比較的アクトレイザーやったことあるよっていう方は多いと思うんですが、ソウルブレイダーの方に関しては、自分はね、自分はとても好きなんです。まあ、だからこそ今回解説を引き受けたっていうこともあるんですがね。それで、まあ、なんて言うんでしょう。ちょっと待ってください。水分補給をね、欠かさないようにしないと咳がね、出ちゃいそうなんで、時折水分補給を入れていきます。まあ、そういう SE であるとか、あとまあ、いろんな部分に関して、なんとなくアクトレイザーを思わせるような作りがなくはないんですね。うんOur amazing artists worked extra hard designing our rad tees. で、今、so、we want to give a huge shout out to 待機画面、配信のね、待機されている方々。Wow, 多分右がエルマガスさんかなと思います。確かね、自分の教科確かだったら。So, Tiffany, Mark, Jamie, Chris, Travis, Ken, JMD, Drew, and Coinbox. Thank you very much.まあ、アクトレイザーの仲間といえば仲間なんですね。アクトレイザーの、なんて言うんでしょう。アクトレイザーはアクション部分とシミュレーション部分が完全に分離された形として併存してた、不思議なね、ゲームでもあるんですが、そのシミュレーション部分に重点を置いたものが本作だというふうに Wikipedia では書かれております。なお、アクション寄りに作成されたものがアクトレイザー2というふうになっているんだそうでございます。まあ、アクトレイザー、自分もプレイしたことありますし、何回もプレイしてるんですが、やはりあれはアクション部分が自分にはすごく難しくて、まあ、当時、まだ自分は結構、まだまだ、年齢がね、年齢的な部分で、多分ものすごく難しかったような気がします。難しく感じたような気がしますね。実際難しかったというふうに記憶しておりますし。なので、シミュレーション部分に関しては、なんかこう、自分のペースでやれるということもあって、非常に好きだったんですね、その部分は。だからまあ、そこに重点を置いた今作、ソウルブレイダーに関しても、なんかこう、非常に自分の肌に合ってるのかなという気がしておりますね。配信界隈だと街づくめっちゃ見ないアクトレイザー。ああ、なるほど。確かに。まあ、街づくりはね、本筋じゃないんですよね。アクトレイザーにおいてね。なんて言うんでしょう。とりあえず巣を潰せば、それでクリアなわけなので、まあ、それだけなら人口をある程度増やしておいて巣を潰しに行けばもう、アクト2に第2ステージに進めるっていう条件は整うような作りになってたので、まあもろもろもらえるんですけどね、なんかヘルスが増えるアイテムだとかそういうのはもらえるようにはなってるんですけれども、まあなくてもクリアできたというのがアクトリーズですね。クリエーションで限界まで上げましたね、自分も。人口をね、カツカツまで増やしてみるとかね、やりましたね。ソウルブレイダー、うん、そうですね。難易度がちょうどいいんですね、自分に。適当に殴ってていいみたいなところがあるんで。割とそういう意味では、まあ、これアクション RPG なんですけれども、アクション RPG の、なんていうか、基礎的なことが入ってるゲームかなと思いますね。
to my favorite hand bearing hand band. ああ BGM いいですよね。これ自分この解説を拝見して調べてたので知ったんですが、音楽はなんと五代醐の竹川幸秀さんが音楽を担当されているということで、あ、それは音楽いいのも頷けるなという話なんですよね。いや自分もね、このソウルブレイダーの音楽はねすごく好きで、プレイ中ずっとね口ずさみたくなっちゃうんですよね、ついつい。でまあ予習がてらに見た、先ほど名前を出させていただいたルハルクさんもワールドレコードのアーカイブ見てると口ずさんでるところがあって、ああなんかこういうところ世界共通なんだなみたいなところがありますね。お、終盤の謎の歌パート、あー謎の 歌パート、すいませんちょっとパッと出てこないですね。ちょっとそれもちょっと楽しみに、皆さんもぜひBGM をね楽しんでいただくために、自分の声まででかくなるのが難点ではあると思うんですが、ちょっと配信の画面のボリュームのつまみを上げていただくと、あ、確かになんかちょっとこれは五代醐っぽいねみたいな音楽が聴けると思うんで、ぜひ音楽を楽しんでいただければと思います。非常に自分は音楽好きですね、ソウルブレイダー。終盤の謎の歌パートに差し掛かったらまたコメントで教えてください。あ、これかこれかです、わかると思うんですけどね。なるほど、今わかりました、今わかりました。エンディングでね、あ、なるほどなるほど、あれですね。あれはでもよくできてる歌だったと思いましたよ、結構泣きが入ってて自分は嫌いじゃなかったですね。というかまあソウルブレイダーでおおむね好意を持ってますよ、BGM に関しては、素晴らしい音楽の数々だと自分は思っておりますね、ゲーム音楽としては。特に発売されたのがソウルブレイダーは1992年なので、その時期から考えるとなかなか素晴らしいクオリティの音楽だ上がってきたんじゃないかなと思います。まあ自己紹介がてらちょっと自分のことを少しだけお話しさせていただくと、まあ冒頭で話した通り、リアルタイムアタックスピードランということに関しては自分はあまり深く知ってる人間ではございません、申し訳ありません。それからソウルブレイダーの、奏者でもございませんございませんので、その辺のなんかスピードラン的な専門的な見地からはちょっとどうこういうことはできないかもしれません。そこはねご承知を聞いていただければありがたいかなと思います。まあこのゲーム自体はね、まあストーリーはしっかりはして作られてるのかなという感じはありますありますが、一つまあ始まる前からそんなこと言うって解説者がそんなこと言うっていうことを言ってしまうと、スピードラン的にはこれ面白い部類に入るのだろうかって少し疑問になる感じはします。ただしその代わりなんていうか、従来ソウルブレイダーをプレイされたことのある方にはなんか、あ、こういう動きすればいいのとか、あ、そういうポジションで殴ればいいのみたいなことは拾っていただける形のスピードランになってるんじゃないかなと思います。で今回は、お二方がまあ並走という形でやられるわけなんですが、
エニーパーセントレースってなってますね。まあ、まあ、ぶっちゃけて言ってしまうと、壁抜け空飛びとかそういう派手さがありません。なんかね、自分ちょっと見てたんですけど、この RPG リミットブレイク2018の冒頭のやったイースですか、でなんか派手に空飛んでたりとかバンバンスキップとかしてたりしたような気がするんですが、ああいうのは、ああいうなんかグリッチめいたものはほとんどというかほぼないんじゃないかなと。なのでこの時間にお送りすることに非常にね、なんというか不安を覚えております。日本時間ではこっちね、深夜になっちゃったんで、そういう不安はどうしても若干拭いきれない形であるかなということはありますが、ただまあソウルブレイダーというねゲームがどういうものかっていう紹介がてらという形で見ていただくのがいいのかなと思います。まあ先ほどちょっと言いかけたんですが、ソウルブレイダーというゲーム、皆さんはプレイされたこと、あるいは知ってはいるけどみたいな形の方はいらっしゃるんでしょうかね。とてもよく眠れそうです。あ、おやすみなさい。いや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 、そこはね、そこはもう少しお付き合いください。そこはもう少しお付き合いください。It is a lot of work. It's a lot of time investment, and it's a lot of stress. So please be patient. どれくらいのメジャー度なのかって分かってないんですよね。ソウルブレイダーがどれくらいの知名度があるのかっていうのは自分が分かってないんですよ。自分はとても好きなんですけど、周り、まあ少なくとも自分の当時の友人ですか、友人知人でゲーム仲間のね、でソウルブレイダー面白いよねっていう話をしたことがなんかないんじゃないかなと。自分だけが面白いような風に感じてるんじゃないかという不安さえありました。ああ、やはりアクトレイザーはね、アクトレイザーは皆さんやったことあると思うんですよ。あれはもう不朽の名作と言ってもいいんじゃないでしょうか。それからアクトレイザーはやり込み要素がね、シミュレーション部分でクリエーションモードですか、であったわけなんですけど、ソウルブレイダーに関してはやり込み要素っていうのはね、ほんの少ししかないんですね。レベル上げと、あとおまけのとあるアイテム、この2つをしかないんですね、やり込み要素としては。なのでまあちょっと基本的にはストーリーを追って、ああ面白かったで最後のラスボスをね、ボスを倒して終わりということになるのがまあ基本のゲームになっちゃうんですね。まあ時代を考えればそんなにそういうやり込みみたいなことを意識して作られたゲームっていうのは容量的にもね、ロブの容量的にも厳しかったと思いますし、まあなかなか難しかったのかなとは推察しますが、まあそれでもなんかこう一ソウルブレイダーファンとしては、もうちょっと深く遊びたいなというのはありましたね。さあ準備はそろそろ整ったのかな、どうなんでしょう。I think we've got magic happening, folks.
か湧いてますが、自分は英語わかんないんで英語わかんない人なんで、基本的にはあの本家の向こうで喋ってるコメンテーターの方だとか奏者の方だとかが喋ったことに関してはちょっと拾えません、自分は。そこは申し訳ないと思ってます。その代わりね、あの日本語再配信のジャパニーズリストリームの方のコメントはなるべく拾っていきたいと思います。こんちゃこんちゃこんちゃです。ではまあ始まるまでしばらくしばらくしゃべってないとダメなのかな。We got a little bit more time. We have $50 from. あんまりしゃべりすぎるとね、ネタがなくなっちゃうんで。Say if Vegas loses this race, it means Phaser Beam is good. We also have $5 from Shawnee saying, Greetings from Canada. RPG Limit Break の会場の雰囲気いいですよね。非常に和やかで。あんまりね、この緊張の糸が途切れないようにしつつも、まあ、和やかな雰囲気っていうんですかね。素晴らしいと思いますね。まあそうですね、自分はあのそんなにコンシューマーゲームいっぱいやってるわけではないんですね、今までの経験から。なのでまあ他のゲームと比べてどうこうっていうのはあんまり言えることはないかなと、少ないかなと思いますが、まあソウルブレイダーやというゲームを思い浮かべるとすぐに出てくるのはあのあれなんですよね、ゼルダの伝説なんですね、自分の中では。特にまあ SFC の作品といえばトライボス、非常にまあ似てる部分が大きいですよね。同じく剣を振るうで、まあ、魔法も使える。ゼルダの方がな、魔法というよりはな、アイテムを使ってどうこうみたいなことが多いですけど、非常になんというか、こう、フィールドをプレイヤーが移動しながらアクションで、剣を振るって敵を倒していくみたいな要素は非常によく似てる部分があるかなと思いますね。で、自分はまあ、トライフォースも大好きで、割とまあこういう系のアクション RPG は好きな方なのかなとは思ってますが、まあ最近のまあアクション RPG の進化系ですか、なんかこう 3D では、い 1回咳込みました。3D でキャラがねバンバン動いて敵をこうバッサバッサと切っていくみたいな、ああいうのはやったことないですね、うん、まあ自分もそれなりに年齢がいっている人間なので、こういうねもうもはやレトロゲーと分類されるようなものに対するなんていうか郷愁のようなものはつい感じてその当時のことを思い浮かべてしまいますね。
で、まあ今回のスピードランにあたってはエニーパーセントということですので、まあもちろんね、他のスピードランご覧になってる皆様には今更言うべくこともないんですが、割とその本筋とは関係あるサブストーリー的なところは飛ばされてます。解放しなければならないモンスターの巣っていうのは結構はしょられております。コメントありがとうございますね。日本名でソウルブレイダーなんですね。で、英語名でソウルブレイザーなんですね。ここら辺は多分ブレイダーってなんだよみたいなことになったんじゃないでしょうか。If you're all ready, I hope you guys all are. Ready? Come on, yeah, this is gonna be an epic race. So please, take it away, Stinger, Megas. Oh, 始まりますね。Yeah, yeah. Timer does not start yet. We'll let you know when. 画面右側がスティンガー PA さん。あ、じゃない。画面左側がスティンガー PA さん。右側はエルマガスさんですね。That's a given. Clever. Yeah. So nice. the reason we, even though it's floor two with a number, the reason we have to do it this way is your name gets mentioned a bunch throughout this run, and if you have an eight-letter name, you actually lose over 40 seconds. So compared to make to having it a one-letter yeah, name, yeah, exactly. So to make it fair, I'm using two instead of the actual number two. Yeah, it's a little over 5 seconds per letter in the name. Yeah.All right, I think we're good to go. そうですね、フォントかっこいいですよね。英語版のフォントですよ。スタートは、このスターティングメッセージを読み終わってからがスタートです。Let's go in 3, 2, 1. Let's go. Giddy up. 2, 1.Go. で、初っ端はチュートリアルみたいなステージが用意されておりますね。で、このゲームは攻撃方法が、まあ魔法を除けば剣で戦うのが基本になるんですが、剣には2種類の振り方がありまして、月と剣を振る、なぎ払う形のアクションが用意されております。アクトレイドと同じフォント、ああ、なるほど。なるほどですね。で、基本的には、剣は振るった方が、投げ払う動作をした方が、ダメージ量は多いように感じられるんですが、実は BPM というか、どの程度ダメージを秒間出せるかということに関して言うと、剣を突き出す形で敵に当てた方が実は効率がいいと。なので、このスピードランでは基本的に、今、1面の、ね、最初の敵に差し掛かっておりますが、基本的に月の格好で敵を倒す場面が多く見られるとは思います。で、月の格好をしているとですね、敵が黄色い宝石のようなものを落とすと思うんですが、これがジェムと呼ばれるものです。で、魔法を使うにはこのジェムというのを貯めておかないとダメなんですね。で、このジェムを消費して魔法を使っていくわけです。そうなんです。壁抜けとかあるんじゃねって思いはせといて、実はないんですね。実はないんですね。残念なことにないんです。壁抜けとかそういう。多分ね、この大会に備えてグリッチ発見して用意してましたっていうことがない限りはないと思います。
で、ここで、まあ、キーアイテムの一つ、ドリームロッドは回収しておくということですね。で、敵のこのワイテクルスを倒すと、それを踏めるようになって、踏むとこのように、橋、この場合、橋盛りですね。橋盛りの魂を解放みたいなことで、その地域の、いろんなソウル、魂を解放するというような形で、まあ、ゲームを進めていくわけですね。非常にね、デバッグはね、しっかりされてると思います。自分もかなりの回数ソウルブレイダーやってますが、バグらしいバグには出会ったことがないです。かなりの回数やってるはずですけどね。あ、スティンガーさん死んでしまいましたか。あ、だ、いや、これは死に戻りではないですよね。死んでしまいましたよね、これ普通に。あれ、これは大丈夫なんでしょうか。これはちょっと時間的にロスですよ。エルバガスさんは順当に巣を解放して死に戻りです。死に戻りすると神の祠みたいなところに戻されるんですが、デスペナルティはジェム、所持しているジェムを全て失うということですので、割と気軽に死に戻りを使うことができますし、実際スピードランでは死に戻りを非常に多用しております。なんかスティンガーさん大丈夫なんでしょうか。緊張が出てしまったんでしょうかね。このタイムロスは大きいですよね。大丈夫なんでしょうか、果たして。You'll probably notice a lot of sound effects and other resources in this game have been used from other games that you might be familiar with. このソウルブレイダー、ソウルブレイザーというゲームのスピードランをするにあたって、遅れを取り戻す要素って実はほとんどなくてですね。だから結構ミスは致命的になってしまうと思われます。この差を縮めるのは結構至難の技だと思いますね。気軽に死ねるんです。気軽に死ねます。まあ、なんて言ったって、この主人公の子はあれですから、人間ではなく神の使いなので。神様の使役者なんでね。気軽に死ねるんですね、多分ね、そういうことで。違うって感じはしますけど。さあ、エルマガスさんは順当に、かつ、次々と解放すべきところを解放していっておりますが。そうですね、相手のミスマッチになっちゃうと思います。残念ながらですよね、うん。気軽に捨てられるジェムの役割は、ジェムは魔法を打つ元なんですね。今、打ってる、このプレイヤーキャラの周りを回ってる青白い光みたいなところから魔法が発せられるんですが、それを打つには、ジェムの消費しなければならないわけですね。ただしジェムは今ご覧になっていれば分かるようにモンスターを倒せば必ず落としてくれるものなので、それほど失ってもそれほどの痛手ではありません。基本的に現地調達できるリソースだというふうにお考えいただければいいかなと思います。パンに塗ると美味しい、それはジャムや。そうですね、魔法の MP、まさにその通りですね。で、死に戻りをして、エルマガスさんは、最初の地域、グランバレーですかね、グランバレーだったかな、の、フラグを回収しておりますね、着々と。
今このゲームの、ヒロインと言ってもいいリーサだったかなの夢の中にドリームロッドを使って入っております。でここら辺の演出は面白いなと思ったんですが、夢で起こったことが現実でも反映されるというような仕組みになっておりまして、ただその仕掛け、このドリームロッドを使った仕掛けってもう後半ほとんど出てこないんですよね。あ、審議されてる。自分が言い出したことじゃないのに審議されている。ダメですよ、ダメですよ、まずいですよ、それは。でもなんだかんだでスティンガーさんも必死に食らいついてる感じはしますね。そんなに致命的に遅れてるわけではないので、エルマガスさんがまあちょっとミスを犯せば十分追いつけるという感じはしますね。でエルマガスさんはこのファーストステージのキーアイテムであるレオ博士の F というものを回収して死に戻りします。これがあれば、次のダンジョンと言っていいのかな、まあそういうステージと言っていいのか、そこに入るためのキーアイテムを回収して入るようですね。入りますね。こんばんはです。否決されてしまった。でまあこのように今エルマガスさんがやってらっしゃるようにですね、月の構えをした剣のさばきでどんどんモンスターをやっつけていくという場面が非常に多く見られるんですね。なのでやはり月が最強だったということになるんでしょうね。あとまあ自分は普段こう雑魚戦と言っていいんでしょうか、雑魚モンスターに関しては魔法をほとんど使ったことがないんですが、圧倒的に使った方が効率が良かったんですね。このスピードランを見ているとね。スティンガーさんも必死に食らいついてますね。素晴らしい。こんちゃです。こんちゃこんちゃ、ありがとうございます。コメント。で、今、スティンガーさんの倒してる近くにいる、なんかキキキキキンって硬い音のする敵がいるんですが、これは現時点では倒すことはできません。魔法でも無理です。で、まあ、ここのはガンムシと、ガンムシ安定ということですね。さあ、スティンガーさんはどんどん進んでいきますが、さあ、ボス手前です。早いですね、さすが、手慣れたものです。そう、先ほどね、自分もゼルダについてのとの相関性についてちょっと所感をね、述べさせていただいたんですが、まさにゼルダですよね、これは。剣を振るって敵を倒すみたいな。経験値に関しては、さあボス戦です。ボス戦ですが、このように月を使って、薬草で自動回復を行って、もう無理やり倒していきます。はい、素晴らしいですね。安定です。倒せるようになってからの経験値は、まあ、そこそこうまいですが、それ、経験値に関しては最後に倒せるバキラがいるんで、倒せるバキラを倒せば、もうガンガン出ないので、ゼルダですよね。雲の動きが早いのは、この世界がレオ博士の描いた絵の中だっていうことなんですね。で、なかなかこう前衛的な絵をお描きになったようで、あれ、またスティンガーさん、これもうミスったんでしょうか。普通に死に戻りじゃなくリスタートしてるような気がするんですが、
So, after スティンガーさん、スティンガーさん。さあ、エルマガスさんはキーアイテムの一つである、色のついた石を回収しました。なんちゅう説明だ。この石を回収することによってフラグが立って次のステージに進むことができます。そうそうそう、バキュラそのままですね。ただし倒せるバキュラですね。256発当てても倒せないバキュラとは違うということですね。さあ、エルマガスさんは次のステージに移りましたよ。スティンガーさんはボス戦です。スティンガーさんも薬草を使って自動回復で、はい、安定でしたね。素晴らしい。このゲームは基本的にはああいう無理やり倒す敵っていうのは存在はするんですが、ボス戦に関して無理やり倒すっていうのはほぼあれが全てですね。他は結構安全地帯、アンチがあるんで、そこから攻撃すればほとんどダメージを食らわずに倒すことができるという非常にパターン化されたボス戦を戦うことができるようですね。スティンガーさん調子悪いようですね。で、まあこのように安定を選びつつスーッと進んでいくと、エルマガスさんは。で、ここで薬草を補充。あ、リストリーム、画面大丈夫でしょうか。本家はついておりますが、大丈夫でしょうか。リストリーム、自分の声は届いているのでしょうか。これは自分の音声が聞こえているのなら、本家のね、配信を見つつ自分の声を聞く、解説を聞く、まあ解説いらねえよって方は本家を見るでもいいかなと思いますが、声のみ、あらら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 、これは困りましたね。いや、自分はジャパニーズリストリームの、運営の方にはほとんど携わっていないので、これはもうアドミンの方がなんとか、運営のね、アドミンの方々がなんとか対応していただけるように願うしかないですね。まあ、本家のね、配信は、問題なく動いているので、とりあえず、本家をご覧いただくのはいいかなと思います。本家は twitch.tv RPG リミットブレイクです。まあここら辺は見どころはまだないので、復旧するかどうか。あ、復旧されたかな。あ、復旧なされましたね。あ、はい、どうもこんばんはです。ブラウザー読み込みがちょっと遠まったみたいで申し訳ありませんでした。いえいえいえ、大変でございますね。失礼しました。はい、どうも対応ありがとうございました。お疲れ様でした。はい、ということだったようです。はい。まあね、トラブルはつきものということで、気を取り直して喋っていきますよ。エルマガスさんはもうとうに、2つ目の神殿というかね、火の神殿ですかね、の方に歩みを進めておりますが、ここでも魔法をうまく使って巣を潰しておくと最初に。
So in this world, it's really all about not taking too much damage. The less damage the runners will take here, the more time they can save. いや、運営の方お疲れ様でございますね。非常にありがたいことですね。なかなかできませんよ。昨今のこのね、トラブルに対する迅速な反応ってのはできないもんでございます。それからまあご覧になっている方、ああこれはヘルス側やばいので安全地帯を通っていくと。ご覧になっている方はもうお気づきかとは思いますが、ジェムには大きさがあります。敵が落とすジェムにはね、で大きさによって入るジェムの量が変わってくるんですが、ジェムの方にね、突きの構えをすると、剣をね、突く構えをすると、それをスイーと吸い寄せることができるんですが、まあ基本的には小さいものは軽く素早く吸い取れる。で、大きいものはゆるゆるとくっついてくるということですね。で、ホットプレートトラップ、トラップと言っていいのかな、これ。ホットプレートトラップが出てまいりましたが、これは一応、装備できる鎧で回避できることも回避できるトラップなんですが、まあスピードランではそんなもん取ってられねえよと。ヘルスで勝負だということですね。でエルマガスさんは今2つ目の魔法ライトニングアローかなを回収しました。これは今までのファイアボールでいいのかな、は一方向にしか、自分の向いている方向にしかソウルから飛ばせないという代物だったんですが、ご覧のように4方向に飛ばせるようになっております。非常に使い勝手がいいですね。基本的にはこれで終盤まで行くというような形だそうです。でこのカチカチ言ってるサソリも現在の装備では倒すことができません。エルマガスさん攻めますね。結構ダメージ食ってますが、まあダメージ読みは完璧だと思うんで大丈夫だと思うんですがね。さあ果たしてどうなるんでしょう。スティンガーさんもちょっとずつではありますが追いついてきてるかな。頑張ってますね。頑張れ頑張れ。まあここまでご覧になった方はなんか察してる部分があると思うんですが、非常にね眠くなってくるんじゃないかという危惧を抱いておりますがさあエルマガスさんはストーリー上に関連するモンスターの巣を解放して一旦戻ります。祠を経由して戻ります。で、なんとワニの上を渡るというね、いうようなことをやって、で、ドリームロッドを使うという形ですね。そうですね。2時35分。いやー、そうですね。それは仕方がないということですが。で、嫁で解放した巣を踏んで道を作ってグリーンウッドの葉っぱというアイテムを手に入れます。これがないと3つ目の祠に入ることができません。なのでまあキーアイテムの一つですね。基本的にはこうやってなんかフラグを回収しつつ先へ進むというスタイルがソウルブレイダーの特徴なんですね。でそれとともにまあ他の住人、まあ
この森のステージなら、まあ、動物たちが住人の主なんですが、その魂を解放して実はこういうことがあったんだよみたいなことをストーリーとして聞くのが、まあ、正しい RPG のあるべき姿なんでしょうが、そこら辺もね、結構自分はなんていうかファンタジーめいた感じがすごく強く感じられてて、好きな感じではあるんですけどね。まあ、スピードランではそんなことは言ってられないということですね。で、ここは魔法と剣をガンガン駆使しつつ巣をどんどん潰して進路を切り開いていくのがエルマガスさんですね。4面なんかプレイしてる方も眠い鋭いですね。いや、正直自分はね、大体スタートからソルブレイダーをプレイするときにどれぐらいの時間かけてやってたかなって思い出したんですけど、大体1週間でクリアしてましたね。結構じっくりやるのが好きな方なんで、なのでまあスピードランの走者にはなれないかなというのはありますね。 2% じゃなくて 100% ランならとは思うんですけどね。でもそれでもなんかこう味気ない感じがしちゃって、いや、もちろんスピードランという競技にはね敬意を持ってますし面白いと思ってるんですが、自分のなんていうかゲームの楽しみ方からするとちょっと難しいかなと、自分にはスピードランはそんな感じがしてるんですね。だから自分が多分走者になってもいいタイムは出せないかなと思います。基本的に集中力ない人なんですね。なのでまあ某名人の言葉じゃないですけど、ゲームは1日1時間じゃないですけどね、基本的にはまあ短時間やって切り上げて、じゃあ明日あのステージやろうかなみたいな感じでやるのが自分のソウルブレイダーのプレイスタイルでしたね。神虎みたいだな。まあまさにその通りです。さっきに自分も指摘させていただいたんですが、本当に似てる部分多いですよね。ただし、まあ、謎解きという部分はこちらの方がソウルブレイダーの方が若干優しくなってるんじゃないかなと思います。ちなみに自分はトライフォース大好きです。あれも何回もやり込みではないけど、かなりやった記憶がありますね。まあ、ゼルダの神々のトライフォースといえば、ボス戦ですね、エルマガスさん。ボスは3体います。で、さまざまな攻撃を仕掛けてくるんですが、もうこうやってパターン化しているので、ほとんどダメージを食らわずに、こうやって突き攻撃で当たり判定のあるところを、かつ自分にはダメージが通らないようにやることによって、ほぼノーダメージでやることができます。ああ、最後の3体目なんかもうはめてますよね。このようにボス戦はパターンさえ見極めていれば非常に楽勝な部類となっておりますね。そう、1日どころか数時間あればサクッと遊べるんでね、ソルベイダーは。その点が非常にお手軽なゲームかなと思いますね。そういう意味で、ちょっとやり込み要素が少ないのが残念かなと思います。で、神々のトライフォースの話題が出たのでちょっとだけ触れると、この前の AGDQ ですかって
ランダマイザーというものの存在を知ってしまいましてですねこれソウルブレイダーの巣をランダマイズしたらかなり面白いんじゃないかと思ったんですけどね。でも結局それって 100% ランと変わらないんじゃないみたいな感じもしましたし微妙なところですね。さあエルマガスさん、第3ステージ海のステージですね、に進んでおります。いやアクトレイザーのアクションパート難しいですよね。本当アクションパートは本当に難しい。あれはもう自分ももう泣きながらやってましたこのボス倒せねえって本当に泣きながらやってましたね。ランダマイズ面白かったですね。あれはもう久々になんかあいいもん見せてもらったわって感じしましたね。ランダマイザーあったら一生遊べるんじゃないと思いましたもんYeah, so that's the reason Stinger is swinging. The hitbox extends. Nice. Well done. Nice. 失礼しました。さあ、巣を解放して進路を作っていくわけですが、あ、スティンガーさん、第2ステージのボス、撃破ですね。You can see him abuse that sword throw, or the orb throw I was talking about. By pressing to the right of that wall and down, he's able to throw that sword at that angle. However, ただ若干やっぱエルマガスさんに、差をつけられてしまってるかなという感はありますね。So, World 3 is the, I guess, token underwater world. So, right now they can't really breathe underwater yet. で、エルマガスさんは安定の死に戻りです。Which rescues one of the mermaids, which will give you the bubble armor, which allows you to breathe. Randomizer! Now, he's not going to equip the bubble armor just yet. Because Soul Blader のランダマイザーは誰か作っていませんか。自分は無理です。で、エロマガスさん、泡の衣ですね、2本目を回収しますが、まあ、ここへ行くには装備するまでもないと、どうせ死に戻りするしって感じですね。で、ヘルス調整をして、敵を殴って、Saying first donation of the year purely for the game and the people running it. El Magus and Stinger are fantastic. いう感じでございますね。ここら辺は安定ですね、エルマガスさん。Keeping this game and the rest of the trilogy viable. Hope everyone is having a great time. Denny! Stinger さん、ちょっと苦戦してるけど大丈夫？ Stinger さん、大丈夫でしょうか？ These rocks that Stinger is killing right now.さあ、エルマガスさん、安定の死に戻りです。この女神像を解放して道を開いていくのが、まあ、このステージの主な目的、通り道というか通過点の目的となりますね。で、ここで初めて泡の衣を装備して、インベントリをちゃんと操作しておくと。で、ご覧のように泡の衣を着ていると、水中でダメージを受けなくなります。Like you see, he's just standing on the enemy, taking that damage to lower his health, and then he steps back. あれ、エルマガスさん、それ倒しちゃうの？ But if he steps back, あ、そこ道作るために必要なのか。そうですね。That monkey will come up after him. そうでしたね。Very dangerous to set up these death warps. This is by far a very difficult run. This is definitely one of the more difficult worlds. で、スティンガーさんもここらに戻ったと。いう感じです。Oh, please. Please. Don't know if he's gonna skip it or not. なお、
アクトレイザー英語版の it, ワールドレコードは、ルハルクさんの1時間35分37秒というふうになっております。まあ、エルマガスさんはね、結構あの安定したチャート、自分なりのね、あのスピードランチャートをお持ちのようなので、あとまあ、かなり繊細に。このプレイヤーキャラを動かすことをご存知の方なのでね、安心して見てられますね。スティンガーさんはちょっと見てると、月を使うんじゃなくて、剣を振るってる場面が多いですね。多分それだとね、追いつかないと思うんですね。Jenny, why is he taking so much damage? He almost died. He doesn't, clearly doesn't know what to do, so. That's fine. I'll leave it for him, right? Oh, okay, so the general gist of this is that the Mermaid statues are like stones just blocking the path. Oh, yeah, yeah. So you have to rescue these mermaids.The fishy tomb. Stinger さんは泡の衣を装備して、2つ目の島ですか、に行ったところですね。結構差がついてしまってますね。なかなかこの差は縮まらないと思います。先ほども言った通り、ミスがない限り、相手にミスがない限りは、この差を縮めるのはかなり至難の技です。このスピードランにおいては。まあなんか、スティンガーさんにとっておきのグリッチがあるんだぜとかいうのがあれば別なんでしょうけど、冒頭でね、述べた通り、ソウルブレイダーほとんどグリッチございません。ほとんどどこかもうほぼありません。今まで未発見です。自分は過分に死で聞いたことがないですし、バグに出会ったことも記憶にないですから。なのでまあ基本的にはこうやって順当なゲームのこなし方をしていくということになるんですね。ソウルブレイダー懐かしいですよね。自分もかなりやりましたよ。30回はやったんじゃないかな、クリアまで。ただね、何回も言って申し訳ないんですけど、やり込み要素がね少ないのが残念ですよね。で、エルマガスさんは3つ目の島に渡ります。ここは火山の島ですね。このようになんか噴石が降ってきてダメージを食らうというのが特徴のステージになっています。And this is why the health part of the aforementioned taking care of is also a little bit out of his hands. Because these falling rocks, they are. いや、ソウルブレイダー、自分もね、なんか壁抜けとかできんじゃないのって思ってるんですけど、できないんですよね。かっちり作り込まれてる感じするんですよ。壁が硬い。なんかめり込む余地さえないというか。基本的にはだからスピードランの走者の方見てても基本的には順当にクリアしていくことがほとんどですね。だからグリッチめいたものはほとんどないんですよね。まあスピードランを見てる方にはそういう場面がこそあってこそあってこそそういう場面があってこそのスピードランだろうとかいうふうに思ってる方も実は中にはいらっしゃるんじゃないかなと思うんですけど、悪いことできないんですこのゲームは残念ながら。まあ悪いことできたら楽しいんですけどね。なんかここ登れるよとかね、壁抜けられるよとか一個ステージ飛ばせるよとかあればね楽しいんですけど、まあ未発見なのか本当に存在しないのかなかなかね。
だからまあ冒頭でも言ったんですが、そういう意味でちょっと退屈なのではないかという感じがしておりますね。果たしてこれ見てて楽しいのっていう。自分はもうソウルベイダーのことが大好きなんでね。で、イルカのルールを助けるようなこの2人の魂を解放しておきますが、なんか意味深なことしてますが、基本的には行きません、あそこに。あそこには行きません。そうですね、いい作品なんですけど、いい作品、そのいい作品っていう意味ですよね。非常によく作り込まれてる、デバッグされてるゲームだっていう意味で撮るんだったら、リアルタイムアタック、スピードラン的にはあまり面白みのない作りになってるんじゃないかなと思います。そこはまあ少し残念でもありっていう感じはしますけどね。いやでももしかしたらね、今日のこの大会のためにとっておきのグリッチを見せてくれるかもしれませんが、かもしれませんが、そうなんですよね、2D はね、本当に作り込みの設定がミスがなかったりしない限りはね、壁抜けってできないんですよね。ただし、まあ、これスピードランに関係ないんで、若干ネタバレになると思うんですけど、ネタバレが嫌いな方は30秒ほど耳を閉じていただいて聞いてください。このゲームのジェムを消費しないで魔法を使うことができるアイテムというのは実は存在しまして、それが唯一というかやり込み要素、2大やり込み要素の一つなんですけど、まあそれを回収するにあたって一箇所だけ実は壁を抜けられる場面があるんですね。それに誰が気づくねんっていう、そういうところは実は存在するので、壁抜けが全くないわけではないです。ただしあれはグリッチじゃなく、もう完全に作られた隠し通路みたいなものなので、なのでおまけにスピードラン的にはあまり関係ないですよね。 100% スピードランならまあ関係あるんでしょうけど、まあそういう感じなんでね、基本的にはもうかっちりと壁は作り込まれてるというふうにお考えください。なんか派手な壁抜け、ステージ越えありません。でまあ死に戻りするとジェムがゼロにはなるんですが、自分のプレイングを思い出してもジェムなくても結構進めちゃうんで、剣があるから剣だけは失わないのでね、剣があれば進めんでいけるので、ほとんどなので死に戻りのジェムなくなるっていうのはそんなに痛いことではないんですね。Megas kind of botting these guys because it's very well, it's not difficult for him, but it can be difficult to kill those things in one cycle of them going out of their shell and getting back in. まあそれにね、もうご覧になってればわかるように、ジェムってもう敵倒せばバンバン手に入っちゃうんで。でエルマガスさんは第4つ目の島ですか。雷を落とす島ですね。あの黄色い柱に触れると、そうあるアイテムを装備して触れると雷を落とします。でそれで本来はこの時点では倒せないはずの敵をこうやって倒すということですね。で4つ目の人形像解放ということです。でここでエルマガスさん、安定の死に戻りかな。はい、安定の死に戻りですね。エルマガスさん、これはかなり調子良くなりますね。これは割とワールドレコード出せるじゃないでしょうか。今のところエルマガスさんに目立ったミスありませんからね。非常に洗練された動きで走れてると思いますね。
Zwal Max is going into the final area. I think we have time for like one of the. そう、そうですね。眠くなるかどうかはまあわかりませんが。それを言うとこの BGM がね結構ゆったりしてるのが多いんでね、それでもう皆さんまぶたが重くなってきたという方も多いんじゃないでしょうか。自分は頑張りますよ。さあエルマガスさん、パワーブレスレットですか、日本語名力の腕輪だったかな、お回収です。これを装備しておくと攻撃力が2倍になります。で、守りの腕輪というのもあったかな、これは守備力が、つまり受けるダメージが2分の1に減じられるというものですが、そちらは回収しません。でエルマガスさん、ボスステージです。俺はすでにでもいやいや、まあ無理してねお付き合いいただくことはないとは思うんですが、できればねご一緒に楽しもうじゃありませんか。あやはりボスのヘルスは結構多くなってますね。英語版この時点で色が変わってましたからね、あのヘルスバーの色が変わってたんでかなり強くなってるようですね。で安定のクリアと。ワールドマップの曲ね、あれいいですよね。自分もあれ聞くためになんかシュピーンシュピーンって移動を繰り返しながら聞いてましたね。まあこういうふうに、なんというかボス戦で苦労することがないんで、レベルという概念はあるんですけど、基本的にはもう突っ切っていけるということが証明されているみたいですね。で、女王かなのもとに行きまして石を回収、色石を回収、カラーストーンを回収です。なかなかねこの登場するのが人魚だったりイルカだったり動物だったり、犬のターボ、イルカのルー、あと何だっけ、お人形のマリーとか、なかなかね、ファンタジー的にはなかなか面白いんですよね。このゲームね、界隈の版が存在しているんですね。で、現在のワールドレコード保持者の、ルハルクさん の, あのワールドレコードのアーカイブを見たんですけれども、そこでのコメントとしては、確かね、ドイツ語版とフランス語版も存在するっておっしゃってたような気がしますね。まあただこのゲームのね、このゲーマーに内でのその認知度っていうのは自分は気になってるんですけど、皆さんはご存知でした、ソウルブレイザー、ソウルブレイザー、あるいはね、あるいはソウルブレイザー、ご存知でしたかね。自分はもう愛してやまないんですけどね。でここでマジカルハーブ、薬草を買ったよ。でマジカルアーマー回収してますね、ヘルマガスさん。開発ステージいいですよね、うん。あ、知らないと。あ、なかなかやはりマイナーゲーなんですかね、ソルベイダー。自分はねとても好きで、その熱意だけで応募しちゃったようなたちの人間なんで、この今回のね解説するにあたってソルブレイダーやんのかよ、マジかよと思ってね、おもう勢いだけで応募しちゃったんで。そうか、皆さんご存じないんですね、ちょっと残念。
悪と含む読むサブだと微妙な、まあそう言われればそうかもしれませんね。自分はなとても好きなんですけどね、いまいちそのこの面白さを分かっていただけないというか共有できないゲームなんですよねこれ。Fire at will, baby. ラグナセンシティよりマシ。なるほど。で、エルマガスさんは死に戻りじゃなくて宝石での町への戻りを選択しました。まあそこはそれが安定ですね。マッシュルームシューズ、キノコの靴ですね。これに、これの裏にはカタツムリのヌメヌメが塗ってあるらしくて、滑る床、滑る氷の床を自由に歩くことができるようになります。ただし坂は除くって感じです。これもまあ一つのキーアイテムですね。これがないと進めないんで。ただしもうこのステージでしか使わないアイテムです。エルマさん、ああ、エルマさん、今、薬草使っちゃいましたか、もしかして。あ、これは、だとしたらちょっと痛いですよ。そうそうそう、魔法もね、意外とずれちゃったりするんですよね。ゼルダ好きにはね、ぜひプレイしていただきたいところですよね。エルマさん、本当に薬草使っちゃいました？ちょっと厳しいですよ、それ。ミスその1って感じですね。まあ、薬草は仕入れようと思えば、方々にあるっちゃあるんで。あ、薬草持ってますね。大丈夫です、大丈夫です。薬草持ってます。エルマさん、薬草ありました。で、このように抜けて、力の腕輪に切り替えて攻撃力をアップしておくと。で、ここの氷は坂道や使えるので、キノコの靴は無効です。Depending on how fast you kill the very last one will determine how quickly the layer pops to be able to step on it.The respawn timer is just different on every single layer. This is why. Stinger さんもなかなか食い下がってるというか頑張ってはいるんですが、なかなかやはりね差を詰めることができません。やはり最初のなステージでのやっちゃったがでかいですよね。And this is why we need a lot of magic. And Max is very, very good on gems. 100 is very good. Yes, if you go close to these enemies, they'll warp away. 持ってましたよ。薬草持ってらっしゃいました。よかったですね。いやいや、エルマガスさんはね、やはりうまいんですよ。奏者として、ね、非常に優れた奏者なんで、ちゃんとね、そこら辺は考えてやってらっしゃると思いますよ。So, the bats that Magus is going to fight or has been fighting will also fight very shortly.They require very specific time. Just a reminder, we're still at the first sword, so we're virtually dealing no damage at all. So we have to rely completely on magic, and you have to time your magic very specifically. 本日2回目の咳込みいただきました。That requires very, very tight precision there. Yeah. いやー、仕事はね、大変ですけど、まあ、これをね、見て、明日のね、活力とかしていただくのもいいかなと思いますよ。Again, you don't want to get close to those whiz ropes. They will eat a lot of time. So coming up, speaking of not having a sword, we get the lucky blades.Finally, we get a second sword. It just goes hand in hand with the magic armor. So he's going to equip the lucky blade right now. Whenever you have the lucky blade, you have a lucky blade. So, エルマガスさん、ラッキーブレード、手に入れました。これは、敵を倒すと大きなジェムが落とす確率が増えるという、非常に優れたアイテムです。
But he still got it equipped. So the level requirement for the lucky blade is level 14. So このように大きいジェムがバンバン落ちます。自分の時はこんな落ちないんだけどな。Which plays a very important role when it gets to the end. Yeah. So you just can't swing it. But he's still going to equip it because, again, he wants to have まあ、こうやってストーリー関係上ね、どうしても解放しなければならない人はどんどん解放していくと。Absolutely. Here where he's gonna kill, で、装備を変えて、魔法を打って、片付けていくと。But while these guys are clearing out these enemies, you're welcome to pop out a couple donations. Absolutely. いいですね。No new donations in at the moment, but I would definitely have to take this time to remind people that we do have an ongoing incentive for the next run of Disgaea 5. We have the defeat ball. いいですね。エルマガスは安定してますね。$14 out of $500. If we wish to see this happen.This is the most opportune time to get this donation goal met. 素晴らしい。スティンガーさんも決してね、悪い動きはしてないんですが、やはり最初のミスは響きましたね。well over 14 total digits.Not only does the lucky blade have the practicality of giving you the extra gems, で、ここで祠への道を解放して祠へ帰ると。で、次のステージはここの階段から行くことになります。次のステージはここの階段から行くことになります。kind of hidden across these little invisible platforms, so there is a possibility that you may miss it.あのつららね、表現素晴らしいと思いましたよ、私も。自分も。あれは素晴らしいと思いますね。Stinger is really low on gems right now. Like he, I'm pretty sure it's gonna change. Mag is looking fine though. で、エルマガスさん。Please. どんどん進んでいきます。安定ですね、魔法使って。メガスがセットアップするダブルレイリングです。さあ、ソウルをうまく操って魔法を使って倒していきます。このソウルは基本的には自分このプレイヤーキャラの周りをぐるぐる回ってるだけなんですが、障害物とかにこうぶつかる形で。方向キーを押し続けるとソウルがそちらの方に動くという性質があります。なのでそれでソウルを操って魔法をね任意の場所で打つみたいなテクニックを使ってますね。これはまあ基本テクニックの一つです、このゲームの。But it's really annoying, so. Yeah, the red ones will shoot sort of a cone of three fire, little mini fires, whereas the blue ones will shoot sort of a single orb that just travels horizontally or vertically along the one tile path. 自分はこれが下手くそなので。ジェムを持っててもすぐに使い切っちゃうんですね、こういうことやろうとしても。だから基本的に失礼しました。基本的に基本的には自分は剣で殴るという対処法でクリアしていってましたね。FC のゴッドスレイヤー、ああ、申し訳ない、そっちの方はちょっと存じ上げません。自分ちょっとね、ファミコンのことに関しては、ファミリーコンピューターのことに関してはね、ちょっと疎くてですね。SFC のゲームなら、まあある程度はって感じなんですが、
え、そろそろボスですね。そうですね。あの、まさにあの赤い杖、バニラの杖でしたっけ？あれみたいな感じですよね。さあ、ボス戦です。ここのボス戦も、基本的にはパターンがあるんで、こうやって殴っていきます。ただし、ヘルスは日本語版よりもやはり増えているようですね。月を出しているだけで、これだけ大ダメージが入っちゃうと。リジョイスは、リジョイス、リジョイスはね、聞いたことあるんですが、やったことはないかな。ミプレイですね。申し訳ない。はい、安定ですね。いや、非常にエロマガスさん安定しますね、今日。これはワールドレコードも期待できるかもしれませんよ。で、この2つの、魂を解放しておくのは、あのストーリー上必要なことです。それはまあ後々わかります。あ、ありがとうございます。スケジュールに関してはあのコメント欄にね出てると思うんですけど、そちらをご確認ください。カタツムリのノームですね。で、カラーストーン、色石を回収します。エルマガスさん、順調ですね。安定してます。非常に安定してます。Sour Please, Music Craigasm, all the way, fantastic music. Now the problem, the reason why this is the most difficult world in the game is because almost all the enemies in this area have the metal plating. さあさあさあ。ちょっと刺激的な音楽が聴けるステージですよ。エルマガスさん、入ってきました。なかなか派手な音楽ですよ。これはちょっと聞いてみてください。we've talked about the level requirements. Now, unfortunately, the Zantatsu sword requires level 16 to be able to swing at your enemy. So, yeah, it's not like we're going to grind three levels right now. So that means we have to kill, or the runs have to kill all the metal enemies by just holding out the Zantatsu sword and poking. このステージかっこいいですよね。なんかいろんなことが。音楽はかっこいいし。音楽が好きですね。なんていうか派手な感じがしてね。スティンガーさん、ボス戦ですね。エルマガスさん、斬鉄剣を回収です。これで硬い敵、機械の敵とかを殴れるようになります。ありますね。ここまで来ると後半ですよね。いよいよ佳境に入ってきたって感じしますよね。ああ、そうですね。当時はなかなか面白かったですね、このギミックはね。で、素早く動く敵はここで仕留める。ここで仕留める。ここで仕留める。All over the entire world, like they take forever to come back. They'll follow the entire border. すみません、くしゃみが出ました。申し訳ない。咳は抑えてたのに、くしゃみが出るやつ。申し訳ない。I,
油断してました。最近ね、あの温度変化が激しいのでね、皆さんもお気をつけください。そうそう、竹川幸秀さんなんですよ。自分もこのタイプ、この回、解説を拝見して調べて驚いたんですけど、竹川幸秀さんが音楽を担当なさってます。そうなんですよね。ありがとうございます、補足。Because whenever they change directions, they kind of stop for a moment, and that's where you can hit them easy. That's very close. Yeah, that's clap worthy. だから、あの最終ステージですか？あそこの、あのフィールドの曲なんかは、なんか聞いてると、ああ、確かになんか、竹川幸秀さん的な感じが非常にするなっていう。風に自分は感じたりしますね。さあ、ヒロマガスのここで薬草を使いました。いや、わかるわ。わかります、わかります。そうですね、でもエルマガスさんは結構ヘルス読みはしっかりしてらっしゃる方なんで、あの失敗することは多分ないと思います。あ、死にました。あー、エルマガスさん、ここでミスです。あーちゃー、これは追いつかれるかもしれませんね、スティンガーさん。これはスティンガーさんにとっては大きな、大きなミス。グレートミステイクになってしまうのではないでしょうか。エルマガスさん、ここまで安定してただけにこの失敗は痛いですね。さあ、薬草もないから慎重に行きたいところですが、いや、日本からのね、熱いフラグがね、どうやら届いてしまったようですね。さあ、エルマガルさん、安定を取って倒していきます。ここも安定を取って倒していくようですね。慎重です。ここまで来れたことを考えると、まだエルマガスさんの方が若干リードって感じですね。ただもうミスはできないという形になってしまいましたね。エルマガスさん、ちょっと焦りが見えたんですかね。ちょっと無用なヘルスを削ってしまってる感ありますね。エルマガスさん、エルマガスさん、大丈夫でしょうか、それ。そろそろ咳が出てくるようになりました。大丈夫でしょうか、自分の喉と気管支は。うまいですよね。ちょっと欲張った感ありましたよね。安定を取るべきでしたよね。それから、魔法うまいですよね。さあ、もう一つのステージ、ミニチュアの台を解放しました。ガイア幻想機は、あの自分はほとんどやったことないです、残念ながら。雰囲気はね、若干違うと思います。ほんのちょっとしかやったことないんで、それで何がわかんのって言われればそれまでなんですが、あんまりそこまでは似てないかなと思います。まあ、ガイア幻想機については、こちらはね、ソウルブレイダーよりも有名なタイトルなんで、もしかしたらご存知の方が多いかなと思うので、補足いただけるとありがたいです。エルマガスさん、結構安定取ってますね、今。安定策取ってますね。攻めないですね。
I can't remember what the actual name for the ones with the spikes, but you can't see them unless spikes unless you got that. Enemies. Yeah, you'll see their spikes come out. So ですね。デスルーラ死に戻りですね。死に戻りをすると、祠、最初のスタート地点のね、神の祠にまで戻されますが、そこまで貯めていたジェムはゼロになります。ああ、自分はじゃあ異端ですね。ガイア幻想機やってないです。ちょっと触りだけはやった記憶あるんですけど、ほとんどやったうちに入りませんよね、それじゃね。うん。なんかね、なんでか知らないんですけどね、あれこれなんか自分の思ってたのと違うって思った記憶がありますね。さあさあ、ここら辺から見えない敵が存在することにお気づきかと思いますけれども、これはまあ、ソウルをね、この回ってる、くるくる回ってるプレイヤーキャラの周りをくるくる回ってるソウルを、別の仲間のソウルをね、手に入れれば見れるようになれる、見られるようになるんですが、基本的にはそんなもんいらねえと。スピードランだぞこっちとらって感じですね。で、1個目のミニチュアステージを終了と。で、即2個目のミニチュアステージに行きます。ヒロマガさんですね。スティンガーさんは、まだ地下の方で頑張っておりますね。若干やっぱりまだ差がありますね。You got the optimal kill. If you get 4 magic shots, take them all out. That's the best way you can go. そうですね。うん、天地創造とガイア幻想機は同じくくりで見ていいと思いますね。And then we can just go die again. So yeah, you see that there's a lot of death walks that we do. さあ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 、死に戻りです。ヒロマガスさん。Well, the hardest part of the game, in my opinion, is over. That section of Leo's basement is just weird. Unfortunately, means that the music is also almost over. Probably still have this last section here. At this point, ゲームキャラは持ってないけど、プレイヤーが持ってるよ。Actually, the world is almost over, but now is the time where we can actually finally use the sword as intended. さあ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 、イルマガスさん、ちょっと慎重ですね。あんまり攻めた動きはしません。ライトアーマーを手に入れました。基本的に剣と鎧の装備は8種類用意されていているんですが、もちろん全てを回収する必要はスピードランではありません。まあ、どうしても回収しなければならないのは斬鉄剣とか、あと ソウルソードだったかなと、あとは最終装備ですね。で、ここで祠を出現させて、祠に戻ってヘルスを回復させておきます。そうしないと、ここのボスは倒せません。フルヘでないと、フルヘルスでないと、当たれません。さあ、エルマガスさん、ボス戦です。ここのボスも基本的にはパターンを読めばそんなに怖いことはないという形ですね。ダメージは食らいつつも、それより先に倒してしまうと安定ですね。素晴らしい。ヘルス管理しっかりしてますね。最終装備の無双感すごいですよね。基本的に何でも倒せるようになっちゃうんで、最終装備は。最終装備で最終魔法を打ちまくって進めば、基本的に何でも倒せちゃうんで。
manipulation. まあこのようにですね、基本的にボスはもうほとんどパターン化されちゃってるんで、それを読みさえすれば鮮やかに倒すことができちゃうんですね。そうですね、エルマさん上手い、エルマガさん上手いですね。素晴らしい走りだと思います。これは人形のマリーだったかな。さあ、それで、石を回収して次のステージです。スティンガーさんまだちょっと差がある。これを詰められるか果たして。There's a really good death warp on Stinger's side. エルマガスさん、マグリッド城だったかなのステージに入ります。Soon be encountering a new type of enemy. Yes, the best enemy in the game. Although I guess technically we've encountered this type already, but we never really talked about it. But it's not the same. ベストエネミーとか本家のねコメントでは言ってますわ。さあ、ここでちょっとしたアイテムを回収しつつ、スピリットソード、あ、ちょっと日本名を忘れちゃいましたが、それを装備するとこのようにゴースト系の敵が切れるようになります。喋る家具とかね、楽しいんですよね。チューリップが喋ったり、いろんなね、家具が喋ったりとか楽しいんですけどね。It's a good way to get them to reveal themselves, but it's also a good way to take damage. それこそがなんかこのソウルブレイダーの世界観を表してると思うんですけどね。So again, we can't really swing the sword yet. We have to deal with just holding out the sword, poking them until they eventually. エルマガスさん結構慎重になってますね。The thing about it is that the ghost will at least travel in a somewhat predictable pattern around you. 安定を取ってる感じします。Kitty corner, yeah. このゴーストの敵に関してはちょっと厄介ですね。このなんかワープしたりするような動きをするんで、現れるまで待たなきゃいけないという形になってます。スティンガーさんボス戦ですね。で、まあ安定の月の姿勢からのヘルスを多く残して倒しちゃったという形ですね。素晴らしいです。今、エルマガスさん、不思議な壺というアイテムを回収しました。この不思議な壺というアイテムは、それを装備しているとですね、ジェムがなくならないと、死んでもジェムがなくならないというアイテムですね。ただし一度使うと消えてなくなるアイテムです。薬草と同じですね。Yeah, he wants to keep his gems from this area for the next place he's gonna go. There's gonna be a lot of use there to make things a lot more optimal. あそこで不思議な壺を回収しておくのはジェムをね残しておく場面が確かこの後あったんですね。死に戻りしなきゃダメだけど、ジェムは残しておきたいっていう場面が確かあったはずなんですね。さあ、ここでもソウルをうまく使って敵を倒していくエルマガスさんです。西の塔を解放しました。スティンガーさん追いつけるか。Throughout the upcoming death warp here makes things a lot easier. And 76 is a, I mean, he's even gonna get more. That's a pretty, like, really good gem count. Yeah. Make it. So what he's doing here, you notice he's swinging his sword while equipped with his Zantetsu sword, and then switching it out to the spirit sword. What's that doing is cheating the whole level requirement. さあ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 。苦戦しておりますが、倒して解放と。95, that's a joke, dude. That is actually dope, yeah. Yeah, you'd be lucky if you come out of here with like 50. Yeah, that's already like really good.
スティンガーさんもなかなか頑張っておりますが、追いつけるんでしょうかね。この差は結構、これは死に戻りですね。で、ここで不思議な壺を使ってジェムを温存しておきます。そうですね、腕輪の付け替えがね、めんどくさいんですよね。ただし、結構ね、ダメージ量、与えられるダメージ量が違ってくるんで、全然。なので、こまめに付け替えるのは大事なんですよね。で、これが例の謎の歌ですよね。I just feel like he wasn't as smitten as he's claiming to be if you can't remember her name. So yeah, you need to give him the harpstrings so that he starts playing his music so that that soldier moves out of the way because he's so touched by the... で、歌を聴かせるとこのソルジャーがどいてそこに落ちているカードを回収できると。で、このカードを見せることによって塔に入ることができます。Yeah, and this is where the gems come in very handy. See all these little boxes here. ね、ちゃんと腕輪に付け替えると豆ですね。レベルはね、50マックスじゃなかったような気がしますが、どうでしょうかね。50マックスなら自分もう飽きてたような気がするんで、あのね、倒すバキラを、倒せるバキラを倒して経験値を稼ぐの、まあ飽きてたと思うんで、50以上いったような気もするんですが、50もしかしたら50が最高だったかもしれません。ちょっとここら辺申し訳ないです。記憶が曖昧で。五代五、そうですね。竹川由紀秀さん、作曲の BGM ですね。あの謎の歌もね。で、ここも兵士のソウルというのを手に入れておくと、ああいう隠し通路を見ることができるんですが、基本的にはまあスピードランでそんなものいらないよということですね。You got them all earlier. It's the luck of the draw. I know. I knew I needed them for later, but they didn't listen. Megas doing a jailbreak. So, so, どうなんでしょう? I mean, he's making sure that the prisoners are dead before actually opening the bars. So I guess there's that. Those are the guards. Oh, also, oh, well, I guess that's not good.So Megas is, you notice he came down here where he was a lot closer to those upper layers, but by coming down here and opening this first, he skips a lot of dialogue from the soldiers who are looking for Dr. Leo. キーとなる人物、レオ博士の魂を解放しました。Released, and they're like, oh, there's Dr. Leo. あの人こそが、この世界をこうしてしまった直接的な犯人の一人です。ですが、まあ、間違ってたと。そんなことはやっちゃいけないんだという両親の呵責に悩まされているという設定ですね。で、宝石を使って町に戻ります。安定ですね。So Dr. Leo will be playing an important role in the story here shortly. We, however, did rescue the queen of Magritte Castle, and she will, after you compliment her, she will give you the VIP card which you need to enter the last part of this world. レオ博士はヒロインのリーサの父親です。そうです。で、なんかね、いろんな発明家なんですよね。で、いろんな発明にかまけているうちに、このマグリット王という方に、まあその腕を見込まれて、魔王を召喚する機械を作れというふうに命じられて、
まあ実際作っちゃうんですね。でところが呼び出した魔王はもうそれは願いを聞き届けるような存在ではなく、こんな世界にしてしまったというような設定でございます。だからまあファンタジーの設定としては結構いい感じだと思ってるんですよ。あ、フランスから。あ、それはそれは。それはそれは。遠いところからご視聴ありがとうございます。こんちゃこんちゃ。こんちゃ。Don't, we don't want to go there. Hey, I don't know about you, but I got money riding on this bird. He better deliver. Oh, no, wow, Magus just dodging these like a champ. メルマガスさんのヒットポイントやばいんじゃないのと思ってる方もいるかもしれませんが、大丈夫です。ここに祠がありますので、全回復できます。Alright, Magus is coming up to the next boss. And spam your jerk birds. That is the jerk birds part. For those in chat, feel free to guess how many dice. あの、このレオ博士の、そうです、尻拭いをしてるということにはなります。神様が仕方ねえなと思って、このプレイヤーキャラを投入したというのが本筋ですね。雰囲気はね、確かに明るい雰囲気のゲームではないですね。なんて言うんでしょう。ヒロインのリーサも、そんなに明るい子じゃないですからね。ヒロイン前としてないというか、割とこう、まあこういう言い方しちゃなんですけど、根やかな子ではないですよね。いや、明るいシーンはね、エンディングで、いや、エンディングもあれ暗いか。エンディングも暗いかな、あれは。もうちょっとなんか、爽やかなね。エンディングにしたらいいのとは思ってるんですけど。思ったんですけど、ね。スティンガーさんやっぱり基本的には殴っちゃってますよね。剣を振るって。ジェムの意識が薄い方なのかな。ガイアも天地創造も明るくはない。ああ、そうですか。なるほど。それはそれは。で、ここでレオ博士が爆弾でなんと。玉砕します。衝撃の展開です。で、それを話しかけるまでもなく、ボス討伐に向かうエルマガスさんです。衝撃の展開に目をつぶって、まずはボスを倒すというね。で、このステージのボスのこのステージは、前からすごい風が吹いてるので、後ろに流されるという性質があります。じれったいですね。会場盛り上がってます。さあ倒せるんでしょうか。お、いいですね、いいですね。Thank you. Thank you very much. Appreciate it. Good stuff.So for those who guessed six in chat, congratulations. You won the internet. ここのボスはああいう横に動く動きをしてくれればあっという間に倒せるんですが、クロスの動きをされるとなかなか倒せないということなんですね。まあそれをうまくコントロールできるかが鍵になるというボス戦でした。このボス簡単に倒せないですよ。そうですね、占いポイントと言ってよろしいんじゃないでしょうか。いや、ここのボスはね、こんなと簡単に倒せないですよ。自分なんかね、普通に死んだ記憶ありますもん。It's kind of strange, but however.
Don't worry about it. The funny thing is, she goes. で、まあリーさんもなんかね、あんまり明るくないと。まあ父親死んでるんでね、明るい方がおかしいですけど。We just walk past and go to fight the boss instead of talking to her and having a little conversation with her and Leo as he passes away. But she seems to think it happened. で、マグリット王に会う前に重要なこれを拾っています。女王のいた場所になんと最強装備があります。不死身の腕輪ですね。2本目不死身の腕輪というのがあります。これは攻撃力と守備力が2倍になるという夢のようなアイテムです。自分はこれを見つけるのに、多分40時間以上かかりました。ノーヒントなんですあれ。皆さんも覚えておいてください。女王の足元にあるってことを覚えておいてください。でマグニッドから色石を回収していよいよ最終ステージです。So here we also get the story behind why actually this all happened. The king of Magritte Castle was just struck by greed, and he sold all the souls, all of the living beings, or on the non-living beings, I guess. He sold all these souls to Deathtoll for one gold coin for each soul. He thought that was a great deal. So we are making finally having collected all these six stones, we can make そうですね。World of Evil, the final world.Where a death toll is waiting, or I guess not yet waiting, but we will eventually be able to fight him. So in this world, in this final world, we don't actually have like a town where we rescue. さあ、ラストダンジョンです。But instead, all these layers will just. ここの曲も好きですね。Passages, reveal treasures, something like that. Reveal two of them, like the best weapon and the best sword are hidden in here. Yeah. You can't actually get through this dungeon without finding. Did I say best weapon and best sword? Best weapon and armor. You can't get through this dungeon without finding the best armor. The very last section of this does persistent damage to you if you don't have the armor equipped. そうなんです。不死身の腕輪に関しては、多分攻略本にも載ってなかったと思います。あれどこにあんの？もう延々と探し続けました自分は。These guys on the outside are actually necessary, though the flies will release the path to move on. Those guys on the outside will release the path. Right, but it's counting time for a stinger, so let's. Oh yes, yes. All right, chat. You know the rules. Let's go. Zero dives incoming.Zero, zero. This is a no fact. Every time Stinger has been in a marathon run of some kind where his name is Everhate, he's gotten zero dives. So, all right, let's go. Let's keep going. Oh, oh my God! エルマガスさんは倒せるバキュラを無理やり通っていきます。おお、スティンガーさん引きましたね。One, two. Not bad. Okay. That's average. Two. That's mathematically accurate. Still pretty good, yeah. Oh, 行きましたね。Yes, man. Rest in peace, the streak. 倒せました。Actually, being mathematically accurate, what is that? So, recently, Puexel, if he's still around, he was doing this for the Everhate race, and he got two perfect cycles in a row. この時点で1時間30分なのでワールドレコードは厳しいかなという印象ですね。さあ、最強の装備であるソウルブレードを手に入れました。アキュラが倒せます。で、これを手に入れたことによって、yes, so Megas is going to do his grind here. He's going to set himself up with a specific amount of experience by the end of it. Essentially, the whole バクイラが倒せるようになったので、ここでしばしレベル上げです。And the only way to cast the spell is by swinging the sword. So they're going to need to set up for that. It's the only sort of instance of grinding in the game, but these guys give you 4,000 pop. 一番経験値効率がいいのはここの場所ですね。ジェムを貯めたければここで集めるのがまあいいかなと思います。そうそうそう、経験値高いんですね。あっという間にレベルが上がる。Yeah.
Yeah, you can see the, like, the numbers that pop up. So next time he goes to fight enemies that aren't these glass things, just try and pay attention to the numbers that those enemies are dropping. And you see they're quite substantially less than he's getting from these glass walls. Yeah, 自分もやってましたよ、バキュラでレベル上げ。Well, 2700, it's still a pretty decent amount, actually. で、この、視点で巣を倒して、Megas is doing math, I don't know why. ホコラの道をつなぐと。バキュラ、そうですね。Yeah, like, if you're gonna do the early grind, you really need to know a very precise number.灼熱シリーズの一つを回収しておきます。灼熱シリーズっていうのは最終魔法を手に入れるためのアイテムの一つで3つあります。灼熱の杖、灼熱の玉、あと何だったかな？灼熱のなんとか。256発当てても倒せないあいつですね、バキュラっていうのは。Megas doesn't have the bubble armor on, not because he has enough health to survive. で、ヘルスが十分にあるんで、泡の衣は装備していきません。Well, we're going through some backtracking here. This would be a great time to read some donations, right? Agreed. Great. Yes. Awesome. Because I've got a lot of great ones here for you. I have $10 from Rice. Health control をしっかりして、Soul Blade でこの硬い敵を叩いていきます。In honor of ever hate, forever blamed, forever loved. We have a $100 anonymous donation saying, donating for soul. で、ここを解放すると。人形がの魂が解放されます。あ、灼熱の鏡ですかね。ありがとうございます、補足。で、ここで死に戻りです。判定しますね。Thank you everybody for donating.Really, means a lot. で、灼熱シリーズの一つをこの人形からもらいます。So in order to actually be able to deal with the final boss, we not only have to have the soul blades and be level 24 to actually swing it, but we have to, as Jin already mentioned, we have to have a specific spell, the Phoenix spell, which is the only way of actually damaging the final boss. And to get that, we have to.で、この光の神殿の下のところにいるこいつらも倒せると。そうですね、なんかフライパンかよっていう、そのまま熱を持ってるフライパンかよっていうネーミングですけど。I'm not entirely sure what that is, some sort of spirit. Saw, saw, saw. Looks like a giant moving sun. So. Now, yeah, this area that Stinger's in, I was mentioning, if you don't have the soul armor when you come into this area. 失礼しました。I don't know if it's exact same. 少し咳が放送に乗ってしまいました。The, ghost sort of 申し訳ない。In the background, you start taking a whole bunch of damage. Rebel Varian.Quintet's really, really hat. で、鳥の魂を解放します。Yes, yes. で、あの鳥とちょっとした追いかけっこをして、アイテムを回収します。これも慣れないと難しいんですけどね。一回こう話しかけて、一気に右へ進んで、で、後ろから話しかける。これですね。これで三種が揃いました。で、儀式を行っていただきます。そのために、ここのね、王様をの魂とかを解放している必要があったわけですね。So we will all combine that into one visit to the king, because otherwise he would just ask you to just go grab the red hot items. Oh, baby, it's time.
It's time. この、この最終魔法については、手に入れないことには、そもそも、ボスのところに行きつけない設定になっておりまして、必ず手に入れる必要があります。し、仮にこれがなくて行けたとしても、倒せません、物理的に。魔法で殴る唯一のボスと言っていいんじゃないでしょうか。その他のボスは多分魔法使ってもキキキキキンって言うと思います。要するにダメージが通らない音ですね、がすると思います。いいですね。このようにね、ボスの神殿が出てきます。But after the grandma's dance, castle. And with that, Magus is set to go. で、まあ、方々にある魔法のエンブレムというアイテムもあるんですが、まあ、それはまあ、エニーパーセントなので集めに行きませんということですね。それを、7枚だか6枚ぐらい集めると、ジェムを消費せずに魔法を打てるという夢のようなアイテムが手に入ります。ですが、まあ、それは割愛ということですね。それもね、なかなか渋いところにあったりするんで、渋いっていうのは、プレイヤーにとって優しくないという意味の渋いですね。にあるので、なかなか集めるの大変です。さあ、最終ボス戦です、エルマガスさん。第2段階あります、ボスの形態には。まず第1段階ではもう単純に殴るだけで決着がつきます。で、最終魔法を装備しますね。最終ボスはまあ唯一魔法では殴るんですが、基本的にはもうパターン化されてるんで、この青い炎みたいなのが現れてジェムを落とします。で、全部倒すと隙が現れて殴ることができます。その隙に最終魔法をぶち込むと、もう単調なお仕事です。そうですね、この魔法がね、非常に無双感ありますよね。楽しいですね。強いんですよ、この魔法。ただし、この魔法が使える頃には、その無双感を味わえる場所っていうのはすごく限られてて、さっき の倒せるバキュラの場所とかで使うしかないんですよね。さあ、ヘルマガスさん、ちょっとヘルスが減り気味ではありますが、大丈夫でしょうか。さあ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 、多分ヘルスがね、日本語版と違って結構あるんだ。あ、倒しましたね、ゴールです。タイムストップは多分このメッセージが終わったらかなだと思いますが、どうでしょうか。グッドゲームでした。素晴らしいですね。GG でした。裏ボスとかいればね、楽しかったでしょうけどね。あ、そっかそっか、時計のカウントはあれかな、スティンガーさんがゴールしたら止めるのかな。ただ、エルマガスさんもワールドレコードを出すことはちょっと叶いませんでしたね。4分か5分ぐらいちょっと遅れて、ご自身の記録からも3分ぐらいは離れた記録となっています。いや、GG。グッドゲーム、ウェルプレイドでしたね。素晴らしい試合でしたね。まあ、エルマガスさんも、ちょっとね、1箇所ミスがあったんで、そこが残念でしたね。But yeah, just to wrap it up, again, if you haven't played that game,
definitely give it a try. It's a very ワールドレコードはルハルクさんという方が持っている1時間35分37秒です。Any% US バージョンですね。1時間35分37秒が1ヶ月前に更新されたという、なんとね、なんと1ヶ月前に更新されてしまったという記録になっております。Basically, the ending, King Magritte essentially laments his mistakes and いやー、素晴らしい走りでしたね。まあ、押し村子はちょっとね、ミスが出てしまったのが惜しいですね。そうなんです、タイムリーなんですね。このルハルクさんという方が、狙ってか、狙わずしてか、塗り替えてるんですね。エルマガスさんの記録をなんとも皮肉なものでございますが、さあスティンガーさんはこれからボス戦に向かいます。まあまあまあ、第一形態は楽勝ですね。で、まあ安定の形ですね。チームを回収しつつ、ゴッドバードはちょっとミスってしまいました。スティンガーさん、ちょっとやはり緊張なさってるんでしょうか。少しミスが目立ちますね。エルマガスさんが落ち着いているのか、それともスティンガーさんの反応が当たり前なのか。まあ緊張はしますよね。緊張はするので仕方ないとは思うんですが、さあスティンガーさんもどうなるでしょうか。さあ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 、ああ今のマークかましますね、素晴らしい。はい。そうですよね、世界で見られてるんですから、それは緊張しないわけがないですよね。自分でも緊張しますよそれは。あー惜しい、もうちょっとです。倒しました。スティンガーさんの記録1時間45分03秒ということですね。やはり序盤のミスが大きかったですね。あれがなければという形でした。はい、GG でした。素晴らしい走りでしたね、両者ね。まあ、こんな感じのゲームです、基本的には。まあ、一つだけね、魔法のエンブレムを集めるというのが、まあ、やり込み要素かなと思いますが。それがね、なんか最終魔法がバンバン打てて楽しいんだよっていうことを知っていただければ、まあこのゲームにちょ少しなりとも興味が持っていただけるんではないかなと思います。あ、エンディングは割愛ですね。いや、素晴らしい走りでした。素晴らしい。というわけでございまして、ソウルブレイダーの解説を務めさせていただきました KG と申します。いかがだったでしょうか。ちょっとね、途中ちょっと咳込んだのが入っちゃったかなっていうのがあったんですが、そこはねちょっと
お聞き苦しい点だったなと思いました。ご容赦ください。ちょっとね、体調が万全でなかった自分が悪いです。はい、申し訳ありませんでした。ありがとうございました。解説は、以上とさせていただきます。というわけでございますが、これはどのように引き継ぎをすればよろしいんでしょうかね。そうですね、アクトレイザーと同じSE が使われている場面が多々あります。そういう面では兄弟ソフトだということが言えると思いますね。うん、まあぜひ今見てもらったら分かる通りグリッチがないんですよね、ほとんどないので。本当ありがとうございました。ありがとうございました、はい。こんな感じでいかがだったでしょうか。ありがたいですよ。いえいえ、こちらこそ。はね、気づいたら見逃してたんでね、私見逃したのも当時見逃しちゃってたんで。なるほど、なるほどです。はい。そういう方多いと思います。ぜひね、これをご覧になった方でちょっと興味が出た方はスピードランにも向いてるゲームだと思いますので走者の方でちょっと興味出たなという方でやっていただけるとソロブレイダーの面白さがねちょっとわかるかなと思います。はい、クインテッド三部作は面白いんで、はい、ぜひ。そうですね、自分もなんかガイア幻想機やらなきゃなという気持ちになってしまいましたね。はい、はい、ありがとうございました。いや、こちらこそ、ゲイさんありがとうございました。はい、じゃあ、はい、ここで退席ということでよろしいでしょうか。はい、いいですよ、ありがとうございました。 ありがとうございました。引き続き RPG、 ありがとうございます。引き続き RPG リミットブレイク2018、皆さんお楽しみください。自分も楽しみます。ありがとうございました。はい、というわけで、KZ さんに入っていただきました。ありがたいですね。いやもうね、自分なんかねまともにやってないですからね。はい、というわけでございましてでね、次がディスガイアですね。スイッチ版、任天堂スイッチのディスガイア5をするということです。はい、全然知らない、ディスガイアシリーズやったことがない、そんな人が適当に喋ったところでとんでもないことになるのが目に見えてますね。なので、私はまた明日の